中学受験どっちがどっち。ポテトのお菓子っていろいろあるけど、はい、じゃがりこってめちゃくちゃ人気じゃないですか、はいはい、子供たちの間でめちゃくちゃ人気で、はい、でオリジナル、はい、ロングショートそして細じゃがりこ、はい、細いやつそう、これ本当子供に人気やし、あの山本先生にも人気やからね。ああめっちゃ好きなの。千谷先生、今日のどっちは冬季直前よくあるお悩みパート2、どっちがどっち。ちょっと前にですね、はい、冬季直前のよくあるお悩みパート1を撮ったんですけども、はい、まあ、その続きでですね、はい、大きなネタではないけれども、はい、でしかもまあ前にやったことあるかもしれない、ちょっと話したことがあるかもしれないけれども、うん、まあ、もう一度確認しておきたいことみたいなのをちょっと挙げていこうということですね、はい、でまあ、前回はあの6年生中心にやりましたので、うん、今回は5年生、4年生、5年生の話もちょっと軽くして、うんうん、でその後また6年生の話をしようと思います、うん、そうですね、はい、まず第一にですね、小4小5の冬季講習は受けるべきかってやつですね、うんうん、でまあ、受けるべきかというか、まあ、必ず受けなきゃいけないのかっていうと、うん、まあ、これは必ずしも受けなきゃいけないわけではないということですよね、うんうん、まあ、その理由なんですけども、まあ、大体あのこの冬季の時期っていうのは当然受験直前の6年生のことでもう塾は必死になってますね、はい、対応も大変だし、マンソースもそちらに割いているというケースが多いんですね、そうですね、まあ、低学年だけの先生方がたくさんいる塾だったらいいけど、まあ、そういう塾ばかりじゃないので、うん、大体が6年生のことでもうかかりきりになっているケースが多いんですね、うん、なので小4小5の講座っていうのは結構軽いんですね、うんうん、冬季講習の日程もですね、もう3日間だけですよとか、はい、すごく少なかったりするわけですね、うん、じゃあそれで逆に何ができるのかということなので、うん、そんな大したカリキュラムになってないケースが多いです、うん、でまあ、逆に言うとその小4小5の冬季講習を取らないと、うん、穴ができて大変ですよ、うん、なんていう塾は、うん、それはレギュラー講座の組み方がおかしいわけであって、うんうん、だからそういうことって本当はない、普通はないんですね、うん、まあ、そうだったらその塾ちょっとおかしいだろうっていう話になると思うんですけど、うん、なのでだからやっぱり冬季講習はそれほどウエイトがない、重要じゃないような、うん、まあ、そういう講座になっているということなんですね、うん、まあ、そういうふうにウェイトがそんなに高くない、もともとそうだっていうのとともにですね、うん、どういう子が受けたらどんな効果があるかっていうのが、うん、なかなかこう考えやすい層がいないんですね、うん、どういうことかっていうと、ものすごく熱心で成績がいいお子さんは、うん、冬季講習受けたからといってさらに伸びるようなことってやりにくいんですよね、うんうん、だったらその冬季の間に何問だけ自分で選んでやりませんかということになると思うんですね、うん、まあ、特にまあこれも教科的にね、うん、算数が強いから算数の難問やりましょう、まあ、これ実際よく相談受けますから、うん、じゃあこういうふうなものやりましょうとか、こういう先取りをやりましょうという話をやって、うん、結構重めのこと組んだりできるんだけど、うん、集団塾の冬季講習だとなかなか難しいっていうこともありますね、うん、で逆に算数すごく弱いってお子さんはですね、それまた集団塾のその、集団授業を受けててもますますわからないんじゃないかってことになりがちなんですよ、うん、だからそれだったらもうすごい基礎を、たくさん叩きましょう、はい、っていうことは、網羅的に叩きましょうということになると、うん、冬季講習のカリキュラムとはちょっと違ってくる、うん、ということにもなってしまうんですね、うん、なので、まあ、どういう子は受けた方がいいか逆にですね、うん、っていうと、まあ、冬季の間、冬季の時間帯ですね、うん、家に、子供がいると、まあ、結構うるさくて大変、お子さんがたくさんいらっしゃったりですね、うんうん、お父さんお母さんの、まあ、自由な時間も欲しいというケースにですね、うんうん、まあ、塾にとりあえず、まあ、言い方あれですけど掘り込んどいて自由な時間をもらいたいと、これ全然ね塾の利用方法としては正しい利用方法なので、そういうケースとかは入れてもいいと思いますし、うん、あと、自分でやろうと思ってカリキュラムとか家で組んでも、うん、一人じゃ全然できない、うん、ほっといたらもう何してるか分かんない、うん、っていう場合は、とりあえず教室に入れておけば、うん、全く勉強しないなんてことはない、うん、まあ、授業を本気で聞いてない可能性はありますけど、でも、全く勉強してない、家でほっといたらゲームしてるかもしれない、うん、テレビ見てるかもしれない、親がいないと何をしてるかもわからない、うん、っていうのであれば、うん、もう塾に入れるという選択肢が出てくる可能性もあります、ね、うん、そういう場合は、まあ、積極的に入れてもいいかもしれないけど、うん、それ以外の場合は、うん、実はそんなに重要でもないと言えますね、うんうん、で特にまあ小5なんかはですね、うん、これあの冬休み明けたらもうあの本番になってくるわけですね、うん、6年生の受験学年になるから、うん、家族で旅行に行ったり、うんうん、まとまった、休みを取って遊ぶことってもうこれラストなんですね、うんうん、だからこれまあいつもよく言ってることですけど、なんかいつも毎年旅行に行ってるって方は、ここがラストチャンスということで旅行に行くとかですね、うんうん、
まあ旅行じゃなくてもいいけど家族でゆっくり過ごすというふうにしてもらう、うん、というのもまあおすすめの、まあ、過ごし方ですので、うんまあ、そういう方は冬季講習は取らないということもまあ有力な選択肢ですね、うんはいということなので、まあ、いろいろですね、個々人の家庭でですね、うんいろんなニーズがあると思いますので、そんな受験生6年生のようにですね絶対冬季もガンガンに勉強しましょうというわけでもないので、うんいろんな選択肢があるということですね、うん、そうですね、はいそれでは次はですね、はい受験生の話で、はい、志望校別特訓、うん、いわゆる志望校別特訓で、受講資格が設けられていて、うんまあ、それに耐えなくって希望するコースが受けられなかったら、うんどうしたらいいのかと、うん、いうケースですね、うんでこれはまあ、塾によってですね志望校別特訓というのに偏差値の基準が設けられていて、はい、それをクリアできないと、うんそのコースは受けられないというケースがあるんですね、うんまあ、だからまあちょっと具体面は避けるとしてですね、うん偏差値が58以上なければ、うんその学校の、希望するコースを取れないと、うん A 中学っていうコースは取れないと、うんいうことなのでじゃあ、偏差値が54まで取れる B 中学の志望校別特訓のコースを取った方がいいのかという話なんですけれども、まあ、これはその学校ですね志望している A 中学や B 中学が出題傾向がきつい学校なのかどうかということによるでしょうね、うんうんだから A 中学がとても、出題傾向のきつい学校、うんうん、特徴的な問題を出す学校である場合、うんうん、でこれをですねもう絶対行きたいと思っている、うんうん、場合は、その B 中学のコースの資格しかないとして、うんうん、そこに行く必要はないと、うんうん、行かなくていいんじゃないかなというふうに思いますね、はい、でその代わり今、そこの A 中学に対してすごい強い希望を持っているということであれば、うん、それなりの努力をしなきゃいけない、うんうん受講資格が得られないという段階で結構厳しい戦いだってことが分かってるわけですからそれでも受けるというのであればもう本当に死に物狂いの努力をするということが当然必要になると思います。その上でじゃあその下のコースの B コースの B 中学のための志望校別特訓を取る時間がもったいないから A 中学の過去問をやるとかその対策をやりましょう。これは納得いく話ですよね。でその代わりやっぱり受験校ですね、これ前回のところでも話したかもしれませんが受験校にはですね A 中学というところで若干チャレンジをするわけですから、うんバランスをとってですね、うん結構抑えの学校とかをうまく選んでいくという質があるというふうに言いますよね、うんそれと違ってですねそういうふうにすごい思い入れのある中学ではない場合、うん、A 中学がまたは出題傾向がきつい学校でない場合は、一つ下のコースの中学ですねこの B 中学の問題、うんまあ、これもまだ出題傾向がきついとですね、うんそこ特有のことばっかしやっちゃう可能性があるんで、うん避けた方がいいかもしれませんけど、うん、A も B も A 中学も B 中学もともに出題傾向そんなきつくなくて単純に偏差値で切ってますよ、うん、っていう場合は、B 中学のやつを取ってもいいかもしれませんね、うんはい、やっぱりなんですかねその塾からまあ、資格なかったら下のコース進められるんですかね。まあ、基本的にやっぱり塾っていうのは、うん、まあなんていうのかな効率よく通ってほしいというふうに思っているので、合格可能性が低いところよりも、うん、合格可能性が高いところで、行きたいっていうのってやっぱり思いがちなので、うんそういう指導してくるところっていうのは結構あると思いますから、うんまあ、それにまあ絶対乗る必要はないっていうことですよね、うんまあ、でもまあなんていうかな統一入試日での不合格をやっぱり避けたいっていう方は多いと思いますので、うんそれならばその塾の、勧めに従ってもいいと思いますけれども、うんうん、もう確固たる希望があって、うんそのための努力はもういくらでもやりますと、うんそしてそれがダメだった時にも、覚悟はありますというのであれば、うん、そういう選択もありだということですよね、うんそして3番目がですね、うん過去問をやたらと勧めるまあ我々なんですけれども、うんそれでまあ30年分ぐらいやりましょう出題傾向がきつい学校だったら30年分ぐらいやりましょうとバンさらっと言っちゃうんですけど、うん実際問題として30年分ってなかなかできなかったりするんですね、うんまあ、特に関西の場合は算数2日間あったりする学校もありますから、ね、30年分って60問になりますから、まあ、なかなかできない場合もあるわけですね。他の塾の宿題もありますから、うん、でそういう場合にですね、10年分を3回やるのと、うん、30年分を1回やるのと、うん、まあどちらかを選べって言われたらどっちがいいだろうという話なんですけども、うん、これどう思いますか。そうですね、やっぱりそのまあ、30年全部一気にやってしまったら、まあ、もしかしたらその一つ一つの思い入れがちょっと薄くなってちょっとほぼ忘れかけてしまうっていうこともあるかもしれないです、うん、だから30年分見ただけで終わっちゃう可能性があるんですね、うん、まあそのやっていくうちにですね、まあ、出題傾向がきつい学校だったら、うん、同じような問題出てきたって気づくかもしれないけども、うん、すごいもうズバズバズバともうザーッとやっていくとですね、うん、そういうことを振り返る間もなくさっととりあえず見ました、うん、で問題を知りました、
で終わってしまう可能性もあるんですね、うんうん、まあ、それだと実際に、まあ、似た問題が出たとして本番でね、うんうん、得点につながらない可能性があるので、それであるならば10年分を3回やる、うんうん、そしたら、まあ、まあ3回っていうのは象徴的な回数として言ってますけど、深く理解して、うん、この問題は何を聞かれているのか分かります、うん、この問題の引っ掛けのポイントはどこかってことが分かります、うん、数字が変わっても答えられます、うん、いうぐらいまで深く知っておくと、必ずこれが応用力につながっていくわけですよね、うん、そうですね、はい、なので、まあ、時間があればね30年分3回とかできればいいわけですけど、実際問題としてもうないと、うん、現実問題として難しいっていう場合は、うん、30年分1回よりは10年分3回、うん、問題を深く知る方が効率がいいことが多いですよと、うん、そういう話ですよね、そうですね、はい、そして4番目がですね、まあ、今の話と若干つながるんですけども、うん、第一志望の学校をまあ10年分3回やると、うん、してじゃあ第二志望の学校どれぐらい過去問やったらいいんですか、うん、これもよく聞きますね、うん、でこれも実際にその学校に対する思い入れがどれぐらいあるのか、うん、とかその学校の出題傾向がどれぐらい強いのかで変わってきますよ、ね、うんうん、出題傾向結構強い学校の場合はやっぱりたくさんやる意味がありますね、そうですね、でしかもその学校、うん、第一志望がもしダメだった場合に行くのにものすごくまあ魅力がある、うん、2番目の魅力があるという場合だったら、たくさんやってもいいでしょうね、5年とか何だったら10年ぐらいやってもいいというふうに言えると思います、まあ、そうじゃなくて、まあ、偏差値的に結構余裕があって、うん、抑えだろうというぐらいだったら 2,3 年でもいいだろうし、前向けで受ける学校、これだったら1年や2年だけでもいいし、まあ、場合によってはフォーマット見ておくだけでもいいですね、うんうん、問題用紙がこうペラ紙1枚なのか、ね、こう折りたたんであってめくらなきゃいけないのかとか、うん、いろんなことで、まあ、あの突然その本番で見たらね、ちょっとこうやり方間違っちゃうケースもあるので、うん、まあ、そういうのを見ておくだけでもいいっていう場合もありますね、うん、でまあそれと合わせてですね、まあそれはまあ過去もどれがやるかなんですけど、うん、同じようにまあ塾がですね、うん、まあ、結構大手の塾だったら、まあ、最近その予想模試が充実していて、うん、結構いわゆる主要校じゃなくて低眼校の予想模試とかもあったりするケースもあります、うんうん、じゃあそれを受けた方がいいのかっていうのもよく聞かれるんですね、うんうん、それほどまでにも予想模試っていっぱいあるのっていうぐらい増えてるケースがあるんですね、うんうん、これもまたやっぱりその学校の出題傾向と思い入れによって決めたらいい、うんうん、そうですね、っていうことですよね、うん、まあそんなにあの本命でもないのに、うん、まあ予想模試受けたら結構1日潰れたりする、うんうん、大切なタイミングに潰れたりするわけですから、うん、それをするならまあ過去もやってるんだからいいじゃないかとか、うんうん、本命用の勉強にやってた方がいいんじゃないか、うん、こういう判断もあると思いますので、うん、まあ、その学校の重い軽いによってですね、うん、受けるか受けないか決めていいと思います、うん、でしかもまあ併願校とかになると例えばどこかの塾の、まあ、占有率が意外と低かったりするわけですね、うん、まあ、どこの塾からもなんとなくまんべんなく通ってる感じがするとか、うん、出題傾向がそんなにきつくない、うん、偏差値的にもすごいボリュームゾーンというかね、うん、中堅帯の可能性があったりして、それだったらあんまりそのなんていうかな予想模試っていうものをやる意味が強くなかったりするケースもあります、うんうん、まあ、その代わりにいわゆる公開テストだとか、うん、まあ、そういうなんていうかな学校名がついてないテストでも同じような合格可能性っていうのは測ることができるんじゃないかということになるので、やはり優先度は下がってくるということでしょうね、うん、そうですね、まあ、あんまりその併願校とかでまあそのたくさん人が受けるようなところってまあ一応傾向が薄いところがまあ多いんで、まあ一般的な模試とまあ似てるというんですかね、あの同じような感じでやったりしますよね。そうですね、うん、まあ、だから予想模試作るのも大変かもしれない。いや、そうですね、そういうとこ作れって言われたらどうしようかなっていう感じで、うん、なんとなく普通のあの公開テストとか作る感じで作っちゃうかもしれませんので、うん、そうですね、だからまあそれほど意義が深いかっていうとまあ微妙かなという感じがしますよね、うん、そうですね、うん、ということでですね、結構我々がまあこのタイミングでですね保護者の方から相談を受けることをまた今回は4点ぐらいお話ししました、うん、まあ受験直前になるといろいろ心配事ってね、うん、細かいことでも浮かんでくると思いますので、今日我々が話したこと以外とでもですね、いろんな疑問点が浮かばれたらまあ、ぜひあの通ってらっしゃる塾があるならば、どんどんあの利用して相談されたらいいと思います ね、またはあのね我々だとまあちょっとレスポンスが1週間2週間遅れてしまうかもしれないけど、まあ書き込み等ねいただきましたら、できるだけアンサーしていこうというふうに思いますね。今日はここまでです。